小籠包にしては大きすぎるこの料理。名前はヒンカリ。ジョージアで最も有名な料理の一つです。中には肉と旨味が溶け込んだスープがたっぷり。見た目も中身も巨大小籠包みたいですが、調理方法は水餃子より蒸すのではなく茹でて作ります。理想とされるひだの数があったり、食べ方にはちょっとコツがあったり、奥深さがある料理です。今回はヒンカリを作りながら、なぜこんな形になったのか、どうやって食べるのか、ヒンカリをまるっとご紹介します。最初に言っておきますが、ヒンカリ作りは失敗します。コーカサス地方の国、ジョージアの国民的料理、ヒンカリ。小麦粉で作った皮の中に肉を包んで茹でる料理です。巨大な水餃子みたいな食べ物ですが、中身が特徴的。肉だけではなく、スープがたっぷり入っています。スープの正体は肉種にたっぷり含ませた水。茹でている間に肉汁が混ざり、このスープができています。同じくスープたっぷりの小籠包は仕込んだゼラチンがスープになるので全然違うんですね。そして大事なのが包んでから茹で上がるまで皮が破れないように死守すること。破れてしまったらせっかくのスープが台無しです。さて、まずは皮から作っていきます。生地の材料は小麦粉、卵、水。小麦粉は中力粉がいいみたいですが、スコットランド滞在中の私はプレーンフラワーとストロングブレッドフラワーを2対1くらいの割合で混ぜて使ってみます。ボウルに小麦粉を入れたら中央をくぼませ、そこに卵を落とします。水を少しずつ加え、周りの小麦粉を巻き込むように混ぜます。ヒンカリは中に大量のスープを閉じ込めないといけないので、生地は柔らかすぎない方が扱いやすいです。一つにまとまったらボウルから出し、こねて畳む作業を繰り返します。硬さの目安は餃子の皮よりも少し硬めで弾力のある状態。生地がいい感じになったらラップをして30分以上休ませます。現在では首都の飛び出しをはじめ、ジョージア中のレストランで食べられるヒンカリですが、もともとは山岳地帯の料理だそうです。ジョージア北東部、コーカサス山脈のプシャビやトゥシェティなどが故郷と考えられています。この辺りは寒さが厳しく、牧畜が盛んでした。今では豚肉や牛肉がヒンカリの定番ミートですが、当初使われていたのは羊肉。細かく刻んだ羊肉を皮で包んで茹で、熱々で食べるヒンカリは寒い山岳地帯の冬にぴったりだったのでしょう。今ではレストランで華やかに提供されることもあるヒンカリですが、始まりは素朴な山の料理なんですね。ヒンカリの中身を作っていきます。今回は豚ひき肉を使いますが、牛ひき肉でも牛豚合いびきでも OK です。ここに加えるのはみじん切りにした玉ねぎと塩、黒胡椒、クミンパウダー、チリパウダー、そしてパクチー。苦手な方はパセリでも OK です。パクチーやパセリといったハーブはヒンカリ発祥の山岳地帯では使われていませんでした。ヒンカリが山から平地、そして都市へ広まるにつれ、レシピも変化していったんです。羊肉に代わって牛肉と豚肉が使われるようになり、ハーブも加えられました。こうして生まれたのがカラクーリヒンカリ。カラクーリはざっくり言うと都市風という意味だそうです。飛び出しでヒンカリと言ったらカラクーリヒンカリを指します。また、ヒンカリの中身は肉が大定番ですが、肉以外のヒンカリもあります。例えば、じゃがいもやきのこ、チーズなど。ベジタリアンの方でもヒンカリは楽しめます。以前飛び出しで食べたきのこヒンカリは本当に美味しくて、肉ヒンカリよりもハマった記憶があります。さて、今回作る肉ヒンカリの種。ここまでの工程は餃子と似ていましたが、ここからがヒンカリ独自のポイント。水を入れます。しかもかなりの量。一気に入れるのではなく少しずつ。混ぜて肉と馴染むたびにまた加えます。最終的にはこれ包めると心配になるくらい柔らかくします。ヒンカリ最大の魅力であるスープが生まれるのはこの工程。茹でている間に肉の旨味が水分に溶け込み、美味しいスープができます。ヒンカリはあん作りの段階からスープとの戦いなんです。
休ませた生地を取り出し、もう一度軽くこねます。これで生地を形成する準備ができました。これを厚さ8から9ミリに伸ばします。本場ジョージアでは伸ばした生地を専用の丸い型で切り抜くのですが、もちろんないのでコップで代用。型のサイズは6から7センチがいいみたいです。切り抜いた生地は餃子と同様、中央が厚め、端が薄めになるように伸ばします。本当は綿棒を使うのですが、うちにはないので手で頑張るしかありません。目標サイズは直径20センチだそうです。形はちょっといびつですが、なんとかできました。そしていよいよヒンカリ作りのハイライト、肉種を包みます。適量の肉種を中央に置いてひだを重ねていきます。ヒンカリの形は太陽を表しているとも言われているそう。上から見ると中央からひだが放射状に広がっていますよね。ジョージアにはボルジュガリという古い太陽文様があるのですが、ちょっとヒンカリに似ていませんか？また、日付と太陽の組み合わせが28年周期で一致する太陽活動周期にちなんで28のひだを作るという話もあります。28って結構な数ですね。ただ実際、ひだの数は19が理想という話もあります。ちなみにジョージアではヒンカリを包むときは小皿みたいなものに乗せて包みます。正直、それいると思っていましたが、理解しました。いります。ヒンカリの肉種は水分がたっぷり。小皿を使えば、くぼみの内側に肉種が収まってくれることで、皮の外側に水分が漏れ出すことなく包めるんです。小皿がないと水漏れとの戦いになってしまいます。皮の縁が濡れてしまうと、ひだが閉じにくくなってしまいます。この後揺れるときに何が起きるかもう分かってしまいましたね。包み終わったヒンカリをいよいよ茹でていきます。大きな鍋にたっぷりのお湯。うちにある鍋の中ではこれが最大です。本当はもっと深い鍋を使います。パスタを茹でるときみたいに塩を入れてヒンカリを一つずつ投入。最初はそこにくっつかないように優しく動かします。ここで皮が破れたらスープが全部鍋の中へ漏れ出して台無しになるので慎重に。浮かんできたらさらに10から15分茹でて中心の肉までしっかり火を通します。ちなみにヒンカリはモンゴルから伝わった料理という話がよく出てきます。中国の水餃子、中央アジアのマンティ、モンゴルのボースなどユーラシア大陸には皮で包む料理がたくさんあります。餃子が形を変えながら西へ旅してジョージアではヒンカリになったと言われるととても自然に思いますよね。でもモンゴルから伝わったという説には確たる証拠が見つかっていないんだそうです。個人的にはモンゴル説半分信じてしまっていますが、茹で上がりました。どうでしょう？見た目はちゃんとヒンカリになっていますよね。仕上げに黒胡椒をまぶして完成です。
では、ヒンカリの親戚、水餃子の国出身の夫と食べてみます。中国の水餃子だったらタレを準備しますが、ヒンカリはタレを使いません。中のスープと肉そのものを味わいます。食べ方もちょっと特殊で、ナイフとフォークも箸も使わず、基本は手で食べます。この上の部分を持って横から少しかじって穴を開けます。その穴から中のスープを飲み、後に残った皮と肉を食べるという流れです。一滴もこぼさず食べるのがヒンカリ上級者。ところでこれ持った感じヒンカリじゃないんですよね。皮が硬すぎ、分厚すぎです。本来は持った時に中のスープがタプタプなのが感じられるんですが、これじゃあまるで肉まんみたいです。割ってみると、恐れていたことがやっぱり起きていました。スープが全然ありません。やっぱり漏れ出してしまっていました。ヒンカリの一番楽しいところが再現できず意気消沈です。皮は硬いし分厚いし、せめてもの救いなのが味自体は美味しくできていたこと。ヒンカリと違う巨大水餃子と思って食べれば問題はありません。ちなみにジョージアはワインの国ですが、ヒンカリにはビールを合わせることが多いそうです。ヒンカリが生まれた山岳地帯ではワインよりビール作りが盛んだったそうで、その名残で今でもビールと一緒に食べるんだとか。もちろん他の飲み物でも問題ありません。食べ進めて最後に残るのがこの硬い部分。ジョージアではこれを口と呼んでいて、おへそだとか尻尾みたいな意味だそうです。この口は食べなくて OK です。分厚くて硬いので持ち手として使って最後に残す人がほとんど。食べ終わった時お皿に残った口を数えれば誰がヒンカリを何個食べたかわかります。今日一番ヒンカリを食べた人は誰？みたいな話のネタになるんでしょうか。ということで残念ながら成功とは言えない今回のヒンカリ作り。生地の硬さ加減と包む時に使う小皿の重要さを痛感させられました。山岳地域生まれのジョージア国民食、なかなか手強いです。今回の反省を生かし、スープタプタプヒンカリ、いつか必ず成功させると心に誓いました。ちなみにヒンカリ作りにおける至高の領域とされるひだ28個ですが、私の最高記録は16個でした。ヒンカリマスターへの道のりはかなり長そうです。最後までご視聴いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。